今高木先生の方からご紹介いただいた徳永でございます。ゲノム、ヒトゲノム、ヒト由来のデータ、特にゲノム解析から得られたデータについて、バリエーションデータベースという名前で、その特に疾患研究に、役立てていただきたいということでデータベースを作っております。で、ご存知かと、ご存知、皆さんご存知だと思います。一つはゲノムワイドな完全解析、GBAS というふうに訳しますが、これが大変な勢いで進んでいます。ピークは過ぎたように考えられる先生もおられるかもしれませんが、まだまだ続いているという状況です。それからもちろん言うまでもなく、次世代シーケンサーを使った解析が、この子で出しているのが、ゲノムのセンター、アメリカのゲノムセンターが出しているそのコストの、コストの下がり方です、この対数メモリーがいるので、非常な勢いで、コストが下がっている。1検体、1人のゲノムを解析するのが1000ドルというのが目に見えて、その目標の達成が目に見えているという状態です。いずれにしてもこのゲノムの解析の規模、そこから得られるデータが圧倒的な勢いで増えているという状態で、我々はその中から十分な情報を取り出し、十分な知識を取り出しているという状況にはまだ程遠いと、いくらでもまだやることがあるというふうに思います。で、そこでデータをなるべく研究者コミュニティで共有できるところは共有しようという考えがあるわけです。で、ご存知のようにアメリカの NCBI であれば DBSNP、DBBAR、DBGAP、特にこの GAP が、GBAS のデータを、登録しているわけですけども、あるいはヨーロッパであれば EGA、ジノムアーカイブですね、こういうところがデータベースが構築されて GBAS のデータを、公開しているという状況です。その他にも、シーケンスを中心にした、ローカススペシフィックなデータベース LSDB、 こういった公的なかなり大規模なデータベースがあると同時に、先ほど高木先生も言及されておりましたが、いろいろな比較的大型のプロジェクトのが個々に作っているデータベースが非常にたくさんあります。中でも、もちろん大きいのものはサウザンチェーンプロジェクトとか、ガンゲノムコンソーシアムのデータベースというものがありますが、その他にもたくさんあるわけです。で、これは集団間の変異のサイズ、特にその、千人ゲノムプロジェクトで、登録されたバリエーションの密度をですね、日本人、上段日本人、下段、ヨーロッパ系集団ということで、密度だけの比較をしているわけですけど、それぞれの染色体、かなり基本的にはよく似てると言ってもいいんですけども、ここに見ると相当その密度の違いもある。もちろん密度がこのだけ違うわけですから、どういうタイプがどういうふうに多いか、頻度に関してはもっと違うわけです。でそういう意味で、日本人を中心に体系化した、日本人あるいはアジアの人々を中心にした、データベースがどうしても必要だろうというふうに思うわけです。で、この私どもが今担当しておりますヒューマンバリエーションデータベースの目的というのは、もう変異とか疾患、臨床情報、こういったものをこう組み合わせて体系化して、その成果を研究者のコミュニティに提供するということであります。それともう一つ重要なのは健常者のゲノム、健常者の標準的なシークエンス、そして多様性どのぐらいあるかということ、データ、基盤情報提供するということになります。当然、次世代シーケンサー、その他 GBAS と大規模な解析によって、得られた情報を受け入れて、共有する、提供する、それから文献データもなるべく取り込んで、そのデータベースに入れて、見ていていただけるようにしようとしています。疾患感知性、薬剤反応性というのが、大きな2つの目標ということになるかと思います。それから非常に多くの
免疫関連疾患あるいは薬剤過敏症と関係することで知られている HLA ですね。 HLA に関しては、まあ、特に取り上げてその追検する、情報等として一つのデータベースに作っております。まあ、繰り返しになりますが、健常人のゲノム情報というのが、まあ、重要なコアになるというふうに思います。まあ、こういったものを作って効率的な、疾患関連疾患遺伝子の探索に役立てたいというのが私の目標です。で、今公開してまいりました、作成して公開してまいりましたデータベースが、バリエーションデータベース、これはいわゆる次世代追検査で得られた情報が大部分ということになりますが、HLA スニップ、これは一般健康な人の日本人健常者のスニップ情報で、 GWAS のさまざまな疾患関連研究の結果、それからコピーナンバーバリエーション、健常者のコピーナンバーバリエーションの情報、それからケースコントロール、まあ、疾患関連 CNV を対象にして疾患関連研究を行ったデータです。これらはいずれもその高木先生のご紹介で統合データベース、一つ前の統合データベースのサイトからも入れますし、今もう始まり、動いております、NPTC を中心にした統合化推進プロジェクトのホームからも入れるという形になっています。で、システムの概要を非常に、まあ、簡単に申しますと、内部用のデータベースと公開用のデータベースがあります。公開用のデータベースはいわゆるそれぞれの多型とか変異のサイトのにどういう塩基の違いがあってどういう頻度になっているかと、まあ、疾患ごとだったり、まあ、健常者だったりですが、まあ、そういう頻度とかあるいは疾患研究でありますと、統計解析結果のを一覧にできるというものがこの公開用、誰でもどなたでもアクセスして見れるというデータです。で、個人ごとのデータはそのままどなたでも見れるというわけにはやはりいかないので、倫理的な問題もありますので、とりあえず内部データに格納して、それを利用したい研究者の方が利用申請をすると、そしてそのアクセス検討委員会で、まあ、審議して、その、まあ、許可が出れば、提供するという形。別にこれは難しい審査をしようということではなくて、研究者の方であれば提供できます。ただ第三者に渡してはいけないとかですね、まあ、そういういくつか のやはり制限は設けなきゃいけないので、それを了解していただくということが一番 の役割であります。いずれにしてもその個人ごとのデータであっても、必要な場合には提供できるというシステムになっています。で、その共有方針、前身の統合データベースプロジェクトの中で作成したデータベースの方針ですが、今高木先生の下で今度 その共有化プロジェクトで統合推進化プロジェクトの中でのこの、方針も今もうすぐ、作成されるという状況でいますので、少しお待ちいただきたいんですが、基本は要するに完全にどなたでも、アクセスできる公開データと、その申請をしてコミッティが、認めれば提供できるという、そのかなり個体ごとのデータ、生データというふうに2本立てになっていると、まあ、大雑把に言うと2本立てになっているということであります。いずれ、方針が公開されますので、それに、ご覧になっていただければというふうに思います。で、いくつかそのデータベースのこう、その見え方といいますか、そのページをお見せしたいと思いますが、これが大体、GWAS の最初のトップページになります。それから疾患を選んでいただくと、例えばこれは私の、まあ、ナルコレプシーですけども、こういう6番染色体の面にこう非常に強い関連を示すことがあると、ブロックごとに、こう色分けしておりますが、こういうブロックは選ぶとまた詳細なデータが見えてくるということになります。あるいはこれマンハッタンプロットと呼ばれる、
やはりゲノム全体を俯瞰的に見える、関連の強さを見える、ページになっています。それからこれは交互作用ですね、インタラクションを分析したエピスタティックな効果を分析した結果のページというようなことで、いろんなあのメニューが用意してありますので、楽しんでいただけるんじゃないかというふうに思います。これ私自身は正直に申しまして、データベース作成の専門家ではありません。むしろユーザーの立場でこういうものを作りたい、こういうものを見たいという気持ちでやっております。で、こういうふうにいろんな統計モデルでもって解析した結果がご希望のようにこう選んで表示できます。こういうふうに、ゲノムある特定の領域でピーチがこうなっている、オッズレシオがこうなっているというようなことを、俯瞰的に見るものもあれば、テーブルで見ることもできます。そこに遺伝子がどこにローケーションしているか、エクソンイントロン構造がどうであるか、あるいはコピーナンバーバリエーションがどのくらい登録されているか、連鎖平行構造がどうなっているか、こういったことも、クリックすればその画面表示ができるという形になっております。あるいはその違うメソッドですね、アフィメトリックス社のプラットフォーム、あるいはイルミナ社のプラットフォームを、使って解析したときに、どういうふうにそれぞれ、結果が出ているか比較することもできるという形になります。コピーナンバーバリエーション、これは健常者の、画面でありますけれども、この染色体のこういう領域にこういうものが予測、CNP があると。で、ただ CNP のを検出するアルゴリズムはいくつかありましてですね、必ずしも一致した結果が出ないので、異なるアルゴリズムで、推定されたものをこう色分けしてこういうふうに表示している。で、その詳細を見たいときはそこをクリックすればこういうテーブル、あるいは表より大きなあの、拡大した表示が見られると。こうですね、こういったもので、頻度とか種類の数といったものが分かるようになっております。で、これはあの疾患との関連解析ですね、 CNV を対象にしたケースコントロールアソシエーションスタディのデータベース、こういう形で、ここに違いがあるようだというようなことをゲノム全体の解析結果が表示できるようになっております。テーブルも特定の領域に注目すればテーブルが見られるという形になっております。で、少しこのゲノムワイドな探索というものでどういうものが見つかるか、少し例を紹介したいと思います。これはデータベースを利用したということではありませんが、やはりその基本になるその膨大なデータからどういうものが見つかるかというのをいくつかサンプルでご紹介したいと思います。要するに全然予想してなかった遺伝子がゲノム全体から探索、先ほど高木先生のご発言になりました、データドリブンのですね、データから新しい発見が出てくるという例だと思いますが、 HLA は実はこのナルコレクシーという睡眠障害では HLA はすでに分かっていることなんですが、この辺の領域からですね、30個候補を選んでさらに別のサンプルセットで再現性を検証すると、この CPT1B、CHKB と呼ばれる遺伝子のところの多形が、ゲノムワイドの有意なものとして検出されました。この CPT1B というのは実はカルニチンですね、メタボ対策で、脂肪を燃やすというので、栄養サプリにも使われる、健康サプリにも使われるカルニチンの代謝に関わる酵素です、酵素の遺伝子です。で、これは非常にこれが出た時びっくりしたんですが、よくいろいろ解析してみるとどうやら関係しそうだと、この睡眠の病気にも関係しそうだという結果が出ております。ナルコレプシーにおけるカルニチンの量、カルニチンの代謝物を測定するとですね、アシルカルニチン、全体にこう、こう低位の方が多いというのは分かるんですけども、ここはもう統計的に有意差が出てまいりまして、アシルカルニチンが異常な、低位低い方が多いと。で、実際にナプレクシーの患者さんというのはボディマスインデックス BMI が平均より高いです。平均30ぐらいあります。という意味で
要するにメタボリックとその睡眠の関係が実はありそうだということになります。別の例です。やはりゲノムワイドな探索をして、これはスタンフォードの、グループが中心になって、開催した G バス、ヨーロッパ系の G バスをアジアの私たちのサンプルで検証したということですけれども、今度は T セルリセプターが出てまいりました。 T セルリセプターの中の J リージョンの多系が関連するということで、最初に H 例が関係する基地のものだということで、基地の遺伝要因だということで紹介します。HLA と T セルリセプターが揃えば、やはり何らかの免疫基準の関与が関係される、推定されるということになります。そうすると、自己抗体が実際に、この視床下部のですね、睡眠のコントロールに非常に重要なオレキシン、あるいはハイポフレチンと呼びますけども、オレキシンの産生する、オレキシンを産生する細胞がこの視床下部にありまして、ここで特異的に発現する遺伝子の一つで TRIB2 と呼ばれる遺伝子、このタンパクに対する自己抗体がナルコレプシーの関係では多いということで、何らかの自己免疫的な基準も関わりそうだということで、その睡眠の全くメカニズムがよく分からなかった疾患に関して、こういうゲノムワイドの探索で、しかも複数の遺伝要因が見つかることによって、どうやら脂肪酸代謝の異常、それからオレキシン産生細胞に対する自己免疫、こういった少なくとも2つの異なる発症のメカニズムが関わるのではないかというようなことをサポートするような、結果がこう得られて、こういうふうに両脇に書いてありますようにパブリケーションをしてまいりました。もう一つの例、また予想外の遺伝子が見つかったというのでは、C 型肝炎のインターフェロン治療応答性遺伝子です。ノンリスポンダーとリスポンダーたった、両方合わせて140人余りですけども、10のマイナス12乗という非常に高いシグナルが得られまして、19番染色体上にあります。非常に、予想外本当に遺伝子で、実はこの領域というのは IL28B、より詳細な関連解析を行ったところですね、IL28B のいくつかの SNP が pH が10のマイナス30乗、オズレーションが30、これヨーロッパやアメリカやヨーロッパのデータに比べると日本のデータはとても、高い、関連を示しておりまして、8割の方がですね、実際8割の方がこの IL28B の遺伝子のマイナータイプを持っているということで、オズレーションが30で、実際にもう2009年の発表でございますけれども、もう翌年から実際に臨床の場で、治療法の決定判断にの、一つの材料として臨床検査で使っていたという状況になっています。もう一つの例、メタ解析ですが、これはリウマチに関する関節リウマチに関する大規模な、日本としては本当に大きなスケールのデータ、共同研究でありますけれども、いろんな、これ少なくとも3つのグループ、私どもも参加しておりますが、3つのグループが、全部データを持ち寄ってですね、解析することによって、この4000とか5000というサンプル、患者さんのサンプルだけでもこういう規模なんですが、これ でこういう大規模な総合した解析によって、新規の遺伝子が9つ見つかって、一挙に9つ見つかるということで、そのリウマチの発症のメカニズムが理解がより進むし、新しい情報のヒントも出るかもしれないというようなことで、こういう規模の解析研究というものの価値を少し理解していただければという、そういう材料として紹介いたします。でデータベースの話に戻りますが、シーケンスレベルのデータベースです。まずは H 例ですね。多分時間がそろそろ押してきていると思いますので詳細は省略しますが、H 例は非常に多様性があるので、そのハプロタイプごとにシーケンスを決めて、それをデータベースで公開したいということが一つ。それからこれはゲノム全体の
セイケンスのデータベースですね、ヒューマンバリエーションデータベースというふうに申しておりますが、これは最初の俯瞰図です。ある疾患を選びますと、スニップあるいはインサーションディリーションあるいは構造だけです CNV で、これまでに報告のあるアソシエーションのある場所がこうゲノム上にこう表示されます。そしてそこをクリックしていただけるといただくと、この例えばここに出しているのはリウマチに関係するパディ4と呼ばれる遺伝子のところですが、これをそのピーチのこうピークが出てますので、そこを拡大していただくとシーケンスが出てきて、変異のある場所はこういうふうに一つポンとこう、どういう塩基の違いがある、そしてさらにそれを、メニューを選びますと実際のアソシエーション疾患との関連解析の結果がテーブルで見られます。そういう形になっています。あ、これです。テーブルの形で見て見られるようになっているということで、こういうデータは、まあ今主には文献から得られているデータが今このデータベースに格納されておりますが、日本からのその次世代シーケンサーを使ったデータはどんどん論文に今少しずつなっているということでありますので、それをまた、受け入れて皆さんの共有する情報として公開したいというふうに思っています。で、例えばこの一つの例、最後の例ですが、 ALS という疾患、神経難病に着目してそこに関係する遺伝子をこういうふうに、持ってまいりますと、どういうミューテーションが疾患に関わっているかと、その分布をこうやって見たものですが、この遺伝子に関してはいろいろなところにこう分散して原因変異がある。ところがこの遺伝子になりますともう極在しているというようなことで、この遺伝子ごとにそのプロファイルはかなり姿が違うと、フィーチャーが違うというようなことも比較してみられる、そういういろいろなメニューをまあ用意して、皆さんの役に立てたいというふうに、考えております。で、これが最後のスライドですが、まあ、将来とにかくその日本人、まだ十分にデータベースとして作られていない日本人、アジア人の多型変異情報を中心的なデータベースにしたいと、それから日本人ゲノムのコンセンサスのシーケンスをなるべく早い時期に公開したいと、それからもちろん、疾患に関係する疾患管理性あるいは薬剤反応性遺伝子多型の変異をシーケンスレベルで見ていただけるようにする。で、例えば先ほど例で申しましたようにメタ解析のためのデータ、あるいは皆さんが実際に行っている独自に行っている研究結果をこのデータベースのデータで再現性を確認する、あるいは独自に行っている機能的な候補遺伝子が実際に関連解析ゲノム全体の探索の中でどういうふうに出ているかというものを参考に得ると、あるいは新たな統計手法を開発されている方であれば実際にその適用するデータとして使えるし、あるいはこのさっき最初に申し上げましたように我々このデータというのは全く、ほんの一部しか我々はそこから知識を得てない、まだ振り出してないと思いますので、その新たなそのパスウェイ、発症のパスウェイを掘り起こすためのデータという使い方ができると思います。まあ、いずれにしましてもゲノム研究の推進、個別化医療の実現に少しでも役立てしたいというふうに思ってますので、ぜひご利用をお願いいたしたいと思います。以上となります。